くね、趣味。乾杯。乾杯。お待たせしました。最高だね。もう帰れない。もう帰れない。誰も怪我するんだよ。大変なのだ。終わった？終わってない。じゃあもうテント立てれたっていうなんか記憶が残っていいかもね。ゆり、飲んでる人。ダンスうまいよ。すごい上手に撮るねまた。うん。ああ。今言ってた。胸肉。もも肉っていうなんかね美味しいやつが一番りょうちゃんでももも肉食える。食える。もも肉食えないよ。食える食える食える。やだ。一番高い高級車ラボルギーニ。もうよく知ってるね。なんでか知ってるあれ牛。なんで？フェラーリって何か分かる？かわいい。ゆっくり。何が可愛い？ランボルギーニって何か分かる？どう？そう。そうじゃない。牛。牛。そう、牛なんだけど。牛がこうやってやってるの。なんでかっていうと、フェラーリの馬がこういう風にやってるお腹に牛がこうやって突き当てて、お腹をガーンと頭をガーンってやってるように見えるブランドのロゴなんで、一番なんで牛が突き当てるの？フェラーリっていう車とランボルギーニはライバル。ベジータとゴベジータとゴークはつながってる。あれね、カメラオンになってる。ランボルギーニないな。ランボルギーニどこ？ランボルギーニ高級車すぎて。おう。まだ俺の番。あとご飯食べたりしよ3、0。やるかい。5、6、7、8、9、10、11。ゆりほら、ゆうくんとこ。
見て。ゆり、なんかちょっと包丁に近い。見せて。どういうチャンネル？でもラナそうかできたら絶対見せる。これ食べて。お腹すいた。食べ盛りだね。キャベツいっぱい食べた。キャベツ。ほうじ茶の味する。ほうじ茶だ。本当。ほうじ茶の味する。後味めっちゃ美味しい。美味しい。めっちゃ美味しいじゃん。うまいね。ほうじ茶の味する。ほうじ茶フルーティーみたいな。じゃあ飲んでみたい。ダメ？あと18。8。4。 2歳なの？いや6でしょ。焼き飯よ。だってさマシュマロ入れるんでしょ。イエーイ。そうきびだ。マシュマロパーティーだ。カラフルなマシュマロ。忙しいぞ。マシュマロのあれ持ってキャンプします。毎週してるじゃんほぼ。でなんかこう準備とかってさどの段階でする？もう出来上がってんの？出来上がってる。いや、焚き火手伝う。じゃあ火つけてみたい。あ、今日食べた？ゆりできたよ。むずっ。強く。強く。ついた。これ持って。何それ？もうちょっと。なんか。オッケーオッケー。はいオッケー。ここに来るんだよ。パパドラゴンボールクイズして。なんでよ。いいから。して。さあ、美味しそう。食べる。食べる。うん。美味しい。どんな方法で驚かせますか？ 1. 木におもちゃの蛇をぶら下げる。2. 物
マルパン出ないのそこからキャラメルポップコーンまだキャラメル足りないねマジ何作ってんの？焼きそば焼きそばか。いけたいけたあ、取れない抜けた？鳥の羽持っててうんこ出てるしストップストッ最悪じゃん。中にベルトと素晴らしい。まとめれる。